無力だ。故に母を守れなかった。力なき者は全てを奪われる。お前の手から今までどれだけ大切なものがすり抜けた。お前には力が必要だ。怒りと憎しみに身を浸せ。復讐だけが生きる道だ。その器、化けを出すがいい。ファイト。貴様は傲慢さゆえに世界を戦火で飲み込んだ。怒りと憎しみを振りまく貴様は三島和也と同じだ。罪と共に生きろ。孤独な戦いこそが贖罪だ。罪の意識と使命感が前へ進む意志を与えてくれた。だが、俺の食材は孤独な戦いじゃない。ファイト。チッチッ。貴様の傲慢さが多くの。過去の己と向き合い乗り越えてきたようだな。ああ、怒りと憎しみが俺たちを生かしてくれた。そうだ、罪と使命が俺たちを強くしてくれた。
全ては今の自分につながっている。そして未来の自分へと。俺は過去を受け入れるためにここに来た。俺は未来へと踏み出すためここを出る。俺はもうお前を、俺自身を否定しない。俺自身を縛る心の鎖をお前が打ち砕いてくれ。ああ。縛る鎖はもうない。お前の本当の望みは何だ？俺の望みは、俺は命に代えても大事な人たちを守りたい。そのためにはお前の力が必要だ。デビルよ、もう一度共に戦ってくれ。ああ、もちろんだ。俺は決してお前を否定しない。それがお前の望みなら全てを受け入れよう。自身、みんなを守ってみせる。